皆さんこんにちは。ゆっくりです。本日は、霊体験談ある人話していけよ、の、一本をお送りいたします。どうぞゆっくり聞いていってください。家にある人形は、特に仕掛けもないにもかかわらずなぜか動きます。大地震来た時に断水して、墓地の井戸水汲みに行ったら、墓の真ん中にある無縁仏が緑色に光っていた。地震のエネルギーでプラズマがあれしてるんだなって小学生ながらに悟った。友達に、今日は一緒にいてほしいって言われたけど、めんどくさいから家に帰ったら、友達がその日、飛び降り自殺していて、その日の夢で、一緒にいたかったのにって言われた時は、こいつホモなのかと思った。ちなみにガチ。ドライすぎるお前が怖いわ。5年くらい前に頭痛がすごくて昼から寝てたら、親戚のおじさんが夢に出てきたことがあって、夜に親父から、そのおじさんがその日自殺したと聞いてびっくり。もう一つ。風邪で寝込んでた時に急に金縛りにあって目が覚めたんだけど、そしたら部屋の天井から知らないじいさんと子供にずっと見られたことがあったな。幽霊とか信じてないけど、初めての金縛りでテンション上がったな。4歳くらいの時に寝室行ったら、頭が異様にでかくて、白い服を着た女の人がテレビに向かって立ってたことがあった。それでその後にキッチンにいた母に、変な人がいるって言ったけどスルーされたわ。これ以降は一切見てない。なんで幽霊って白い服を着てるんだろうな。一昨年だかその前の年だったか、今くらいの暑い夏だったな。部屋を閉め切ってクーラーをつけてソファーでうたた寝してたんだ。そしたら横になった頭の方から、ゴムボールを落っことしたみたいな音がしたんだ。ちょうど姪っ子が泊まりに来る予定だったから、寝てる間に来て遊んでるんだと思った。そう思って起きようとしたら、体が動かない。夏の暑さと日々の疲れが出たんだと思って、しばらく目を開けたままぼーっとしてた。その時だ、ソファーの背もたれ側にある白い壁に、俺の横顔が浮かんでた。ぎょっとして視線だけで見ていたんだが、だんだんこっちを向こうとしてるんだ、俺が。正直まだぼーっとしてたし、夢うつつな感じだったけど、おぼろげながらに困惑していた。でもはっきり、自分と目が合うのだけはダメだと思った。そこで初めて焦った俺は、情けない叫び声を絞り出したんだ。体が痺れてかなり億劫だったけど、上半身はかろうじて起き上がれたんだが、そうするともう俺はいなかった。そのまま数十秒くらいで体の痺れも軽くなって、すっかり目も覚めた。そこで足元の先にある和室の電気に、何か気配を感じて顔を向けたんだ。そしたらものすごい大量のハエのような群れが、和室の電気の周りを飛び回ってた。もう大量にだ。虫が大の苦手な俺だが、その時は、あれ、締め切ってたはずなのにと思って、とっさに生えた滝を掴んで近づいたんだ。そいつらはそのまま和室の壁に隠れたドアの方へ移動する。ドアは開いてない、追い詰めた。はずなのだ。だけどいなかったよ。俺の話は終わりだ。クソつまらないし、文章下手すぎて本当すまん。元実家の話だけど、1階からすごい速さと爆音で階段を登っていく音とか、中学3年の時に、ほぼ毎日金縛りにあって、赤ちゃんの泣き声と女の人の笑い声、天井を這う音、深夜階段を登っていく音、いろいろあったわ、前の実家は。アパートに引っ越して2週間くらい、毎日ほぼ同じ時間に金縛りにあって、
赤ちゃんの泣き声が聞こえる時期があった。後半は足を引っ張られてる感覚もあって怖かった。厨房の頃、友達と三人で近所の廃屋に行ったんだけど、鍵かかってたから、俺は玄関のガラスから家の中を見てたんだ。その家のすぐ横に雑木林があるんだけど、友達が二人ともその雑木林の方見てたんだ。そしたらいきなり止めてあったチャリに走り出して、乗って逃げていったんだよ。俺も追いかけて、どうしたのか聞いたら、雑木林にばあさんが歩いていて、人重なった後姿が消えたらしい。二人とも俺を騙そうとするようなやつじゃないから、ゾワッとしたわ。坊さんだけど語ろうか、坊さんになる前の話。うちの寺継ぐ前で、大学生の時だったんだが、大学生の頃よく心霊スポット行ってたんだが、やっぱり怖いんで、夜12時過ぎには帰ってた。親父には、心霊スポットも降霊術もするなって小さい頃から言われてたから、罪悪感もあって、帰った後も親父と母ちゃん寝てるから、起こさないようにしてた。親父は何か言ってくるけど、俺は無事だし、何とも思ってなかった。でも、ある日夜中にこっそり帰って、一人で布団で携帯いじってたら、いきなり母ちゃんが部屋入ってきて、うるさいわよ、あんたいい加減にしなさい、毎日何人も友達連れてきて、って怒鳴られて、は、ってなった。こないだの友達なんて頭血だらけだったじゃない、って言われた時はさすがにゾッとした。実は親父はわかってて黙ってたらしいんだが、母ちゃんは本当に悪い友達だと思ってたらしい。坊さんになってから色々感じられるようになったが、当時は何もわからなかった。子供と一緒に風呂に入っていた時、不意に子供が天井の一点を指さし、あの黒いの何？って言った。自分には普通の天井で何も見えなかったが、子供には大人に見えない何かが見えるのかもしれない。首絞められる夢で深夜3時に飛び起きたら、自分で自分の首絞めてた。視界の端にあるエアコンから巨大な影が、ゾゾゾと出てきたが、視線を向けると何もいない。しかし直後にその場所から、バキー、という音が鳴った。ラップ音って、本当に木材がきしんでるだけの音なのか。俺目が悪くて普段はメガネなんだけど、お風呂の時はさすがに外してるんだよね。そしていつも通りお風呂に入り体を拭こうと思って、脱衣所からタオルを取って顔を拭こうと、タオルを近づけたら、そこに特大の G がいて、危うく G で顔を拭くところだった。それ以来拭く前にタオル叩くようにしてる。以前実家に戻った時のこと。確か日曜の午後4時過ぎくらいだったか。俺が今に入ると、一人テレビを見ていた母のことを庭先からじっと見つめる、小学4、5年くらいの、見知らぬ女の子が窓越しに見えた。母親に、庭に女の子がいると告げると、母親は突然腰を上げて、先へばあさんのところに行かなきゃねえ、とか言い出した。先へばあさんは数年前に死んでいる。なぜいきなりそんなことを言い出したのかはわからない。気づけば庭の女の子も消えていたし、母親も先へばあさんのとこに行くと言ったことなんてすでに忘れてしまったみたいに、台所にお茶を入れに行った。あれなんだったんだろう、今思い出しても不思議でならない。気味が悪いな。なんか不思議なタイミングがいろいろ重なったりする瞬間なのかもな。中学の頃友人の家に泊まった時、夜中にトイレ行きたくなって借りたのよ。古いドアノブ式のトイレで、ドア閉める時に、ガチャンって音が鳴るのよね。
すぐ隣は友人のじいちゃんばあちゃんが寝てるから、用が済んでドア閉めるときに、気を使ってドアノブ回しながらゆっくり閉めようと思ったら、反対側からありえない勢いで引っ張られて、バターン、ってしまったのよね。あの時は本気で泣きそうになった。まあその友人の家がお化け屋敷って言われてたし、何かいたのかね。昔横向いて寝てる時、背中で手をすり合わせる音がずっとしててさ、顔を向けてる壁の中から、今日を唱えてるような声が聞こえてきたことがあったな。友人の姉ちゃんが、彼氏の車でドライブ中に事故って彼氏死亡、姉ちゃん軽傷。そして彼氏の葬式に、友人と姉ちゃんももちろん出席したんだけど、まあ姉ちゃんが泣きまくるらしいのよね。彼氏が亡くなったし、当たり前なんだけどさ。そして葬式もつつがなく終わって、いざ出棺ってなって、友人が姉ちゃんを車に乗せようと肩を貸してたら、周りに挨拶をしてた坊さんが、いきなり、早く車に乗って、って、大声で叫んだらしいのよね。友人は何事かと思ったら、式場の奥から彼氏が走ってこっちに向かってくるらしいのよね。友人はやばいと思ったらしく、姉ちゃんを車に押し込んで、自分も車に乗り込んで鍵閉めたらしいのよね。なんとかなったと思ったら、彼氏がすごい形相で窓をバンバン叩きながら、なんでお前だけって叫びながら消えていったらしいのよね。もう姉ちゃん泣きながら失神、友人頭抱えてガクブル。自分も会ったことあるけど、めっちゃ優しいお兄さんって感じだったから、それはないやろって話してたけど、友人が、亡くなった人ってのは隠し事できないって坊さん言ってたしな。自分だけ死んで納得いかなかったんやろね。って言ってたけど、どうなんだろうね。友人の姉ちゃんはそれからノイローゼ気味になって、3年後に亡くなった。さすがに自殺かどうかまでは聞けなかったけど、葬式行ったら友人も苦笑いしてたし、そういうことなんだろうね。彼氏に呪い殺されたような感じね。後味悪い。海釣りが好きな親父でさ、チームというか、そういう集まりを作ってるのよ。ある日の週末、いつも通り夜中に釣り行こうと思ってたらしいんだけど、大工やってて、どうしても現場終わらないから、結局行けなくて、日曜も仕事になったのよね。仕方ないから一緒に行く予定だったチームのおっさん二人に、お前らだけで楽しんできてくれって言って、その日は寝たのよ。そしてその日の夜中、3時くらいに、玄関が、バンバンピンポンピンポン鳴るから、何事かと思って出たら、釣りに行ったおっさん二人が、すごい慌てた様子で、父ちゃんいるか？起きてるか？とりあえず上がらせてくれ。ってくし立てられて、とりあえず家にあげたのよね。あれだけ騒がれたら、親父もお袋も妹もさすがに目が覚めたらしく、起きてきたのよね。みんな夜中に起こされていい気分はしなかったから不機嫌だったけど。そして起きてきた親父を見るや否や、変な体験をした。ありえないことがあったから引き返してきた。って、親父に話し始めたのよね。そこで親がなんかやばいのかと思ったらしく、自分と妹は強制退場。ここからは聞いた話。いつも通りのポイントに向かって山道走らせてたらしいのよね。親父たちは船で渡る時もあるけど、ほとんど車で行けるところまで行って、そこから道なき道をロープやら何やら使って磯に降りて、釣りをする人たちだったから、基本通る道も荒れてて、ガードレールもボロボロなのよね。そしてその崖を通り過ぎようとカーブを曲がったら、
ガードレールの前にじいさんとばあさんがいるらしいの。時刻は夜中1時。おっさんたちは、こんな時間になんかあったんじゃないかと思って、車止めてじいさんたちのとこに行ったらしい。こっから方言入るから大体の場所わかるかも。おっさんが、どげんかしたんね。ってじいさんに話しかけたら、車が下にひっちゃれた。助けっくいやん、と言われたらしく、ガードレールの下を見たら、車が崖下で燃えてるらしいのよね。おっさんは事故だと思って、警察呼ぶで、いっと待っとっけん、と、車に戻って携帯で電話しようとしたらしい。そして電話しようとしたら、もう一人のおっさんが、おらんごなっちょる。って言って、電話してたおっさんも振り返ってガードレールの方見たら、何もないらしいんだわ。いやいや、ついさっきまで二人とも、確かにじいさんばあさんと話してたやろってなって、ガードレールの方に走って見に行くと、何にも、誰もいない。そこでおっさんが思い出したように、崖に車落ちたなら、あんじいさんたちも無事なわけないよな。ってことに気づいて、慌てて車に乗り込んだらしいのよ。そして結構飛ばして、ようやく町まで降りて、ちょっと落ち着いて帰ろうとしたら、後部座席から、助けっくいやん。って、さっきのじいさんばあさんが乗ってる。運転してたおっさんは事故りそうになるくらいビビったらしく、信号やら無視してコンビニの駐車場に雑に車止めて、二人一斉に車から降りて、コンビニの店員に泣きついたらしいんだわ。そしてコンビニの店員が車を見るけど、誰もいない。でもいい年したおっさん二人はガクブル状態。このままここにいるわけにもいかないから、そのコンビニで塩割りったけ買って、後部座席にぶちまけて自分の家まで帰ってきたらしい。でもその日じいさんばあさんはおっさんについてきたらしくて、しばらくの間ずっと、助けっくいやん、って声が、後ろからしてたらしい。結局神社行ってお祓いしてもらってからは何もないらしいんだけどさ。おっさん二人が夜中家に来た時に、じいさんばあさんもついてきたってことだよね。家に入ってきてたんだよね。そう考えたら、とんでもなく恐ろしくなった高校の時の思い出。鹿児島寄りの宮崎県ですわ。ちなみにそのポイントの場所は桜島。中学くらいの時なんだが、夜に2階の部屋で漫画とか読んでたりしてて、もう遅いからということで電気を消して布団に入ってた。しばらくすると、向かいの家に救急車が来たんで窓から見てみたら、その家のおじいさんが運ばれていくのが見えた。しばらく見てて、また布団でうとうとしてると、足元に人が立ってて、父が心配して見に来たのだろうと、気にせず寝た。翌日父に尋ねたら、部屋には行ってないと言われた。高校生の頃の、ちょっとだけ不気味な話を一つ。俺の学校の体育館って、舞台の床下部分がでっかい引き出しみたいになってて、そこにパイプ椅子が収納されてた。その引き出しのレール部分が、経年の錆とか汚れで動きが悪くなってるからってことで、俺のクラスで夏休み前に掃除することになった。とりあえず全部の引き出しを外に出して、女子はパイプ椅子を拭く。そして俺たち男子が舞台下に潜って、レールの錆落としをすることになった。真夏の体育館、しかも狭い舞台下ってことで、とにかく蒸し暑かった。そんな中でスチールたわしでガリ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 やってると、誰かが変な声を上げた。薄暗い中、声の方に目をやると、周りのクラスメイトも同じように手を止めて、え、何？みたいな反応。で、みんなでゾロゾロと声の下方に集まる。
そこには初めに声を上げた A 君がいて、その足元に1メートル四方くらいのくぼみがあった。くぼみの深さは20センチくらいで、A 君はその段差につまずいて声を上げたらしい。平気？とか、怪我ないか、とかみんなが声かけてる中で、B 君がキーホルダーに常備してるミニライトで A 君を照らす。その瞬間に、みんな固まった。A 君の足元、コンクリートで縁取られた1メートル四方の四角いくぼみの中心に、マンホールくらいの鉄っぽい蓋があった。そして、その丸い蓋の上に、バツってするみたいに、白っぽい布が釘で留められてた。布には何かお札とかに書いてる梵字みたいなのが書かれてて。とりあえず見ただけで触っちゃダメなやつだなってわかる感じ。でももっとわかりやすく、その布のバツの真ん中に、開封厳禁って張り紙があって、なんというか、わかりやすすぎてそこだけシュールだった。俺含めて、その場の全員が大慌てで舞台下から飛び出したのに担任が気づき、俺たちは事情を説明した。結果その日の掃除は中止になった。後日、担任がホームルームで話してくれたのは、校長に報告したが、校長も初耳だったらしい。下水道とかインフラ関係とかにも確認したけど、正体不明ってことになったらしい。その後、職員会議で協議した結果、不気味だし何かやばそうだし、暗闇にくぼみってのが危ないからってことで、とりあえずコンクリで埋めることになった、とのことだった。話はここで終わり。その後に変な事件がとかのオチも特になし。こういう話不気味でいいな。そういや去年寝てたら布団のすぐ隣の床を、コンコン叩く音がして、焦って反射的に一瞬で目が覚めて、音がした床らへん見たけど何もなかった。だけど視線の端っこで明らかに黒い影が動いてた。それだけだったんだが、その後緊張して眠れなかったわ。地元にイオンがあって、田舎だからそこくらいしか楽しみがないんだよね。夏休みとか、何買うわけでもなく、毎日イオンに涼みに行ってた。自転車で行ってたんだけど、俺が着くたんびに、ほぼ同じ時間にチャリ止めてる女がいることに気づいたんだよ。ちなみに夏休み入ってほぼ毎日行ってたんだが、行く時間帯はその日によって違う。そいつはさ、イオンの中ならどこでもいたんだよね。気がつくとそこにいる、みたいな。トイレ入って出るとき、トイレの入り口の前を通り過ぎてく感じで。それでさ、夏休みの中盤あたりに、イオンのレストランでバイトしてる中学の同級生にちょうど会ってさ、昼休憩ってことで、一緒に飯食いながら、なんとなくその話してみたんだよね。そうしたらその友達は、なんかビビった感じで話してくれた。その内容は、ちょうど俺たちが夏休みに入る前のイオンの屋上から、飛んだ女子中学生がいること。失恋が原因らしい。その時はパトカーとか救急車が何台も来てて、結構な騒ぎだったらしい。その話聞いてる時、いろいろ納得いったんだよね。俺その時ちょうどイオンの駐輪場いて、その現場見てるんだよ。ブルーシートで覆われてて気がつかなかっただけだった。そんな場面で食わしたこともないから、想像もしなかった。その話聞き終えた後、鳥肌がすごかったな。結論なんだが、その事故と俺が体験したのは関係あるのか、今でもわからない。でもその人が乗ってきた自転車はその日俺のチャリの真向かいに止まってたらしい。落ち込んなんだけど終わりです。ゾッとした。落ちはないけど書いてみる。
うちの2階に市松人形があるんだけど、ある日両腕が取れてるのに気づいたの。だから応急処置として、ガム手で両腕つけてあげたんだ。その日の夜中の1時か2時ぐらいかな。1階の自分の部屋で PC で遊んでたんだけど、突然上の方で、ガタンって音がして、数秒でコンコンコンってドアを叩く音がした。でも恐怖でドアは開けなかったなぁ。あの時開けてたらいたのかな、市松人形。昨日まで高校生だと思ってたら、今日いきなり10年経ってて引きニートになってた。終わり。